近く行ってべしゃりが入るところへ長いよね、こっから撮るとね。まあせっかくなんで体の動かし方とか撮れないかなって思ったんですけど、あんま見えないですね。手だけでのちょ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 って消せるんだよな。どうしても気持ちがこう動きたがるっていうような、お前なんかも多分そうだと思うけど、体なんて歪ませんなよ、ダセーからよ、両手で動かすんだよ、期待を。これちょっと中途半端な高さに俺ら的な感じのね、これをだからどうやってこっちからのコードに合わせるかっていう、そうそう、だからこっち側をどのくらいにしてこっち側をつじつまが合うようにしていくか、これちょっと近いのね今ね。でもまあバディよりファルコンの方が近くても対応可だけどね。今少し遠ざかってる、あ、これでちょうどいい高さになってるよね。あとはこっちをどこまで伸ばして右折り返し左でちゃんと入れてくるかっていう、何しろもう右折り返して左左90度で降りる、まあそこの丘の上は使わないっていう、最後これ中途半端、これ中途半端、さあ中途半端に動かしたな、もう右へ回り込んでくれ、右へ回り込んでくれ、近づかないでくれ、一回離してくれ、大丈夫だから俺の言うこと聞いてくれ。じゃあもう左へ回り込んでくれ、左へちょっと覚悟決めて回り込んでくれ、回り込んでくれ、我慢しろ、左へ回り込め、近いんだよ、回り込まないと俺の言うこと聞いてくれ、まだ我慢しろ、我慢しろよお前本当に。じゃあまた右へ回り込んでくれ、難しいことになってる、右へ回り込んでくれ、我慢しろ、右へ回り込め、我慢しろ、そして左へパンと回せ、そこも我慢しろ、だいぶ体入ってんだ、それも後ろ来てた、光太くんが、お前ほんとバカだな。はい、早くどいてください。